道を歩いています。ですね、新しい職場になって、心機一転頑張ってますけれども、今までやったですね、仕事のやり方ね、徐々に変えていかなきゃならないと思ってますけど、98年から、NEC のコンピューターを使って E メールを使い始めました。それまでは東芝のレポというワープロでね仕事をしてました。皆さんもそんな感じだったんじゃないでしょうかね。E メールが一般的になってどんどんメールが来るようになったので98、99年ぐらいなんじゃないかと思いますよ。それまでは日本とタイの間の連絡といったらファックスで A41 枚送るとね、大体25秒から30秒なんですよ。で当時大体1分間、こちらで40バーツのですね、ファックス電話料金でしたから25バーツぐらいで A41 枚送れたっていうのから、ほとんどもう国内電話料金だけでね、当時はね98年はダイヤルアップでした。でどのぐらい出てたかな、 56kbps もうちょっと出てたかな、出てましたね。E メールなんてそんな時間かかるもんじゃないですから、だんだん添付、当時ね写真も送ってくれってのがありました。ソニーのマビカっていうので撮って、画像を送ってましたけど、その画像のね大きさも大したことないんです。多分ね 56K ぐらいの、本当にソニーのマビカっていうのは最初のね台のはねあれで撮ってましたから、記録してましたから、SD カードじゃなくてフロッピーディスク 3.5 インチフロッピーディスクで画像を撮ってそれを添付ファイルにして送ってましたから、もう全然そんなじゃあそんなに密度の濃い画像をね送るような仕事もなかったし、全然問題なかったんですよね。いつも怪しい通路で行ってるけど、今日は歩道橋を使ってみようかな。ちょっと待ってくださいね。で怪しい通路を使うことにして、向こうのね1キロぐらいあんのかな、先にね歩道橋があるんで、今日はそれを渡ってみましょうか。で右にはね石材店ですね。でちょっと遅れるといけないのでさっさと歩きましょうかね。でこの先にマザック山崎さんですね、マザック MAZA さん、マザックが見えます。見えるか。マザックさんはご存知の通り工作機のメーカーですよね。私どもの大学にはね特にね、マザックさんの機材は搬入されてないんですけれども、何かね協力関係できるといいと思ってますね。でこの辺はねマザックさんがあって、それで我々と同じ畑中通りにはですね、牧野さんですね、牧野フライスさんですね、あとパナックさんもあって、なぜか工作機械の会社、そこに山善さんという商社さんもありますので、結構ねあれが工作機の関係会社がね揃ったんですよ。まだ歩道橋までだいぶあるんでね、今頑張ってこの横断歩道を突っ切りました。でも皆さんね、この生急性ロードはね車の交通量多いですから、よっぽど本当に深夜でもなかったらね、横断歩道での横断は危険ですよ。はい、生急性あとここから少しですね10キロいかないかな、そこに大熊さんという工作機のメーカーもあります。なぜかこの辺工作機のメーカーが多くって、僕は牧野さんに行った時に、牧野さんなんでこの辺に引っ越してらしたんですか。以前はラミントラロードにね牧野のショールームがあって、私たちもいつもお伺いしたんですよ。でも本当はこのラマ急性ロードっていうんですけど、ここに土地を買いたかったんですけど、今このラマ急性ロードすごく高いんですって。とてもじゃないけど土地が買えないんで、そこにこれは河川万日大学さんですね、見えますかね。そうとても高いので、ラマ急性ロードには土地が買えなかったんで、また何度かロードにいらっしゃっておっしゃってました。はい、ザ・ナインです。ここですね。歩道橋の位置を確認していきましょうかね。これ行くでしょう。まだ1キロはないけどね、これはラーマ急性道路のソイ41って言います。ちょっとアップで見てみますかね。ここからねこう乗り出してみても分かりにくいですけど、分かんないな。
まだね1キロぐらいね向こうの先にあるんですよ。ですからそれの41を過ぎてね、地図上で確認して参考のところに貼っておきますんで、ここをねザ9と言います。ここの41はそんなに車通り激しくないので気をつけて渡れば大丈夫です。それでマックスバリューもここにある、サブウェイもあります。いろいろおしゃれな街並みになってて、この辺もすごくいい感じの通りですよね。おしゃれなビルがあって、分かりますかね。ラーマ旧世通り、41というブロックです。改めて確認しましょう。はい、それでインって書いてありますね。なんともおしゃれな。でも大体ねみんなこれ車でね来る人たちですよね、ほとんどね。はい、そこにこのようなアプリケーションが開き、はい、よろしくお願いします。アプリケーションが開きますね。もう今5時20分ぐらいなんで、夕食なんで、夕食にピザ買っていくとね、先にピザを食べちゃってね、ご飯食べないと困りますから、今日はピザやめておきましょう。これは銀座というお店で、ステーキかな、350バーツ。割とねおしゃれだしローカル価格でいいですよ、ここは。それで、じゃあエスカレーターを乗りましょう。ダイソーさんですね。ここはダイソーさんです。ダイソーさんの中はちょっと撮れません。すごい絵があって、ここマクドナルドがあります。もうこうやって皆さん椅子に座って食事ができるようになりました。よかったですね。スウェンセンズはね、タイのスウェンセンズはなかなかおしゃれだしね、いいものありますよ。で安い、マンゴーとねなんかのねコンビネーションがね、なんか今年じゃないんですけどね、安かったね。たまたまこんなところにレシートが置いてある。この人ちょっと今私メガネがないから分かんない、100バーツぐらい食べてるのかな。そうそう、これがタイシャナと言われているケーキも美味しそうですね。はい、ここはねスターバックスです。スターバックスくつろげますよ。まだ周りに誰も半径5メートルに誰も人がいないんでね、とりあえずちょっとマスク外しました。スターバックスくつろげます。こういう感じでしょ。こういうね、はいはい、そうですね。